いつでもいいぜ。かかってきな。はん。賊ごときに開く口は持たぬ。早い。やしくねえな小十郎。猿の前の刀ならしか。奥州筆頭伊達政宗。お日様の七度どうでもいい。黙って私に参拝されろ。秀吉様に捧げ奉る私の忠義の証として。あの男にそれだけの価値があるとは思わねえがな。貴様、秀吉様にはばかる者は全て、うわ、物言わぬムクロとなる運命だ。秀吉様の輝かしきらめきの中に貴様の存在などありはしない。何をやっても無駄だ。秀吉様に刃を向けようとした時点で貴様の負けは決まっていた。波動に咲くあだばなと散れ。アホみきさせねえ。小十秀吉様、どうかこの私と家康に輝かしき勝利を献上する許可を。